糖質は太るから怖くて食べれないと思っていませんか？この動画をご覧いただくと太らない糖質の摂り方がわかります。ぜひ最後までご覧くださいね。それでは早速本題に入っていきましょう。ではポイントです。実は私たちの体の中には糖質を貯めておけるタンクがあるんですね。でそのタンクの範囲内であれば糖質を摂っても太らないんです。ところがこのタンクの範囲を超えた量の糖質を摂った時に溢れ出ていって、その溢れ出た糖質は無限に溜め込むことが、できてしまう。これがイコール、肥満という状態なわけなんですね。で次、その理由についてお伝えしていきます。でそのタンクなんですけれども、これは何かと言いますと肝臓と筋肉なんです。ですからポイントはその肝臓とその筋肉の状態を良くしてあげればいいわけなんですね。でここで、具体的に、ちょっと事例をお伝えしていきたいと思います。例えばですね、そのタンクであるその肝臓ですよね。肝臓を元気にするためには何が必要か。あなたの腸内環境を良くしておくことがもう大前提。なぜかというと、もし腸内環境が悪かった場合、汚れた血液がそのままですね、腸から肝臓へと運ばれてしまう。そうするともう肝臓にとってはすごく負担なわけなんです。でまたこの肝臓を元気にするためには、その腸内環境が整いやすい、食べ物、ここでいうその糖質であればですね、例えば、パンとかパスタなどの小麦よりもやっぱりお米です。でしかもお米といっても白米よりも玄米や雑穀米などの、そういった腸内にいるその痩せ菌と呼ばれる善玉菌が好むような糖質をやはり摂っていく、その糖質の質がまず大事で、もう一つはタンパク質です。肝臓はやはりタンパク質がないとですね、元気になることができないんですね。ですから良質のタンパク質をしっかり摂ること。でまたこの詳しいお話は別動画で肝臓についてのお話ししておりますので、こちら詳細欄にリンクを貼っておきますから、ご参考にされてくださいね。でまたその肝臓をですね、負担かけないように、やはりそのアルコールであったり油っこい食べ物であったり、要はその腸内環境を汚すようなものを控えてあげれば、あなたのその糖質を貯めるタンクは元気でいることができるということなんですね。でこの腸内環境について詳しく知りたいなっていう方は、詳細欄に LINE のリンク貼っております。ぜひご登録後、直接私までご相談ください。ではここからまとめに入ります。こちらですね、まとめです。糖質を食べることを怖がらなくても大丈夫ですよということです。ポイントはこの糖質を溜め込んでおくタンクを元気にしてあげること。まずは腸内環境を良くして肝臓を元気にしてあげる。そしてまた筋肉もタンクの一つですから、適度な運動ですね、例えばご近所を軽く散歩してみたり、ウォーキングですね、そういった適度な運動を継続的に続けることもとても大切になってくるんですね。さあ、いかがだったでしょうか。このチャンネルでは、様々な腸活法をお伝えすることで、アラフォー女性が健康で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただいてご参加ください。とても私励みになりますし嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。